こちらはですね、大阪京都間を結ぶ4つの鉄道路線を示した簡単な路線図です。一番上の路線、梅田河原町43分は阪急京都線の特急です。その下、大阪京都29分は JR の新快速、途中新大阪から伸びるオレンジ色の線、これは JR 東海の東海道新幹線14分。一番下、淀屋橋出町柳間54分は京阪の特急です。ご覧の通り、一見するとですね、新幹線が一番速くて京阪が一番遅いということになってしまいますが、まあ、実際はですね、このような乗り方はしないわけで、いろいろな地点からいろいろな地点に向かうわけですから、これを平等に測るにはどうしたらいいかということを考えまして、今回はですね、それぞれの町の中心地である市役所を結ぼうというふうに考えました。で、大阪市役所とですね、京都市役所をこの各4路線で結ぶことによってですね、各線の真の力がですね、見えてくるのではないかというふうに考えてですね、この動画を企画しました。というわけでですね、まずは JR の新快速ルートから検証していきたいと思います。12時ちょうどにですね、大阪市役所前を出発します。お昼の12時ちょうどに出発して、京都市役所に何時何分に着くかということを検証していきたいと思います。で、これ私一人で撮影しておりますので、4日間にわたって撮影をしております。はい、淀屋橋を渡ってすぐに淀屋橋駅がございます。地下に入ってですね、まっすぐ行くと御堂筋線の淀屋橋駅、左に曲がると京阪の淀屋橋駅です。12時4分、御堂筋線がやってまいりました。これは平日ダイヤです。平日ダイヤで検証します。梅田駅に着きました。一駅ですね。改札を出たところで12時8分大阪駅に入ります。昼間の新快速は15分おきです。1時間4分の運転。12時15分定刻の発車です。そして29分で着きました。京都駅12時44分定刻通りですね。そして地下東口から歩いてすぐのところに地下鉄京都駅があります。地下鉄京都駅に入ったところで12時47分ということで、3分でここまで来ました。そして12時49分には烏丸線に乗ることができました。烏丸追池で地下鉄東西線に乗り換えます。烏丸追池から京都市役所前駅は一駅です。東西線のホームで13時ちょうどですね。市役所前駅に着きました。13時2分。そして地上に上がるとすぐに京都市役所が見えます。13時5分ですね、京都市役所前着きました。本来は広場があるんですけれども、工事中なのでフェンスが建てられていて入れません。続いて阪急京都線の特急で検証します。
淀屋橋から梅田は、JR と同じルートなので、撮影はします。カットさせていただきました。12時8分に、梅田駅から乗り換えるというところからスタートします。で、階段を上がっていくと阪急の梅田駅です。改札の前の時点で12時10分ということで、阪急の特急は10分おきなんで、10分の特急はさすがに乗れませんね。2分の乗り換えはちょっと厳しいです。なので次の特急は12時20分ということになりまして、新快速よりも5分遅く出ることになります。で、阪急の最大のメリットとも言ってもいいですね。これは次の特急待ってたら確実に座れるという、現在これは方向転換、座席の方向転換待ちですね。そして12時20分定刻に発車です。 Google でルートの検索をしたところですね、カラスまで地下鉄に乗り換えるよりも河原町まで行って歩いた方が3分早いというふうに出ましたので、河原町まで行って歩くことにします。河原町13時3分ということになりました。ということはかなり厳しいですね。この時点で13時5分ということは新快速に負けてしまいましたね。新快速はもうこの時点で京都市役所前に着いてます。地上へ上がるとここは四条河原町、ここも京都の中心といってもいい場所なんですけれどもね、今回は市役所が目的地ということなので、歩いて市役所へ向かいます。河原町通りを北上していくと市役所が見えてきます。十分に歩いていける距離です。市役所が見えてまいりました。さあ市役所前何分でしょうか。13時16分ということになりました。新快速より11分遅く着いてしまいましたね。続いて京阪の特急で検証します。はい、再び大阪市役所前、12時に出発します。京阪は淀屋橋駅から出発しますので新たに、取り直しております。はい、淀屋橋、この川は土佐堀川ですね。再び淀屋橋駅入っていきます。まっすぐ行くと地下鉄で、左へ曲がると京阪ですね。この改札が見えておりますが、これは出口専用の改札です。12時3分にはホームに着くことができました。京阪の特急も10分おきです。3000系がやってまいりました。京阪淀屋橋駅も阪急梅田駅同様折り返し駅ですので、次の電車を待っていれば必ず座ることができます。12時10分定刻の発車です。
地上へ上がると大阪城が見えます。13時ちょうどに山頂に着きました。ということは結構いい勝負じゃないでしょうかね、新快速。三条からは地下鉄東西線もあるんですけれども、あんまり乗り換える意味がなさそうなので、市役所まで歩いていきます。市役所に一番近い出口から出ます。はい、見えてる川は鴨川です。もう京都ホテルオークラが見えてるところら辺が市役所ですからね。しかしこの御池大橋の時点でですね、13時4分ということで、ほぼ負けが確定してしまいましたね。さあ市役所前に着きました。13時9分ということで、新快速から惜しくも4分遅れで着きました。さあ最後は東海道新幹線で検証します。淀屋橋から12時4分の電車に乗ったという設定でですね、12時13分の到着です。でここで問題なのがですね、乗り換え時間なんですね。次の新幹線東京方面は12時20分発、これを逃すとですね、次が33分で13分も空くんですね。ですので今現在時刻12時14分なので、6分で乗り換えができるかどうかということが問題となってきます。これがですね可能かどうかをちょっと検証していきたいと思います。安全に配慮してですね、もちろん歩いて、走らずにですね、歩いて乗り換えを行います。で切符も購入します。切符購入時間も含めて乗り換えが可能かを検証します。エスカレーターもですね、ちゃんと立ち止まってですね、はい、ちょうどですね入線中でした。入ってきたところちょうどですね、これ本当に乗ることができました。いやー1420円です。新大阪京都間乗車券と自由席特急券込みで1420円。12時20分に発車しました。乗り換え可能でしたね、6分で。Google の検索してもですね、乗り換え検索をしてもですね、この20分発というのは出てこないんですね。やっぱ危ないと思われてるんでしょうか、提案されないんですね。阪急京都線並走区間です。阪急の駅を通過しました。そして阪急の電車をですね、これ追い越しました。今めちゃくちゃ速いですね、新幹線。そしてもあっという間に京都です。はい、14分で到着ですね、本当に。12時34分ということで、新快速よりも10分早く京都駅に着きました。
あとは地下鉄に乗り換えるだけですね。この八丈内の方に出てまいりまして37分、地下鉄京都駅に入ります。さあ地下鉄京都駅のホームに入ったところで12時39分、新幹線降りてから5分でここまで来ました。そして烏丸線に12時42分に乗ることができました。これはですね、まだ新快速は到着していません。ということはこれが一番早いルートということになりそうです。勝利は確実な感じですね。そして烏丸を受けで乗り換えです。東西線のホームで12時51分、東西線の車内です。12時54分です。京都市役所前駅を出まして、さあ何分でしょうか。12時56分ということは一番早いルート。京都市役所前で12時58分ということになりました。大阪市役所から58分で着きました。ということで東海道新幹線ルートが一番早いということになりました。結果はご覧の通りです。新幹線が一番早くて58分、そして新快速1時間5分、そして京阪がやっぱり淀屋橋ということで有利に働きまして1時間9分で、阪急が厳しい結果となってしまいました。はい。そしてこれ料金ですね、合計金額、運賃料金が安い順で並べると京阪が一番安いということになりました。京阪は乗り換えがなかったので一番安いということになりました。で阪急は大阪の地下鉄だけ乗りましたので580円ということになります。そして JR 新快速はですね、大阪と京都で地下鉄に乗り換えておりますので、そして JR 京都線の運賃も560円と一番高いので、1000円ということになっております。東海道新幹線ルートはですね、先ほどもご覧いただきました通り1420円の切符、それに地下鉄を足すとですね、最も高いルートになってしまいます。ということでですね、一番早いのは新幹線なんですけれども、コスパでいくとですね、やっぱり一番いいのは京阪ということになりそうですね。というわけで大阪市役所と京都市役所の間を一番早く結ぶのは新幹線ということになりました。そして、まあ、現実的には、まあ、新快速ということなんですけれどもね、コストパフォーマンスでいうとやっぱり京阪、これ安いですからね、一番410円で行ける、ほとんどしかも新快速とあんまり時間も変わらないということなんで、京阪が一番コスパがいいということも言えます。で、まあ、一番厳しいのが阪急ですね。しかしですね、まあこれはしょうがない、まあ、12時20分発というところも、まあ、不利な条件が重なってしまったということもあります。まあ、時間帯によってはまたね、もしかしたら異なる結果が出るかもしれませんし、まあ今度はですね、まあ、別の機会にですね、まあ、阪急が活躍できそうなルートもですね、考えながらですね、また新たな企画も考えていきたいと思います。というわけで今回は、こんな結果となりました。ご視聴ありがとうございました。